ちゃちゃまるどうしたんって、どうしたもこうしたもないわ。キーちゃんが刑事やからちちまる怖ないわとかって言ってくんねんけど、そもそもさ、それって怖いって思われてたってこと？めっちゃなんかショックやわ。そんなんさ、お母ちゃんに比べたらさ、ちゃちゃまるなんかさ、天使級の優しさやと思わへん？言ってもったやん、これ。ちょっと、お母ちゃん、間違えただけ、ね、悪気はないんやで。今日のおやつ、小松菜から豆苗に変えたりせんといてよ。お願いね。ごめんやで。